証でご確認の上、運賃とともに運賃箱へお入れください。両替の方は右側により、後ろの方に通路をお開けください。車内にお忘れ物、落とし物なさいませぬよう、今一度お確かめください。バスが完全に停車するまで、お席をお立ちにならないようお願いいたします。JR バスをご利用くださいましてありがとうございました。ご乗車ありがとうございました。終点立山駅です。